YS-11 はおよそ10年の開発期間を経て作られた唯一の国産旅客機です。その完成披露式には当時の皇太子様も出席するなど、国産の翼として大きな期待が寄せられました。1965年の就航以来182機が製造され、国内各地の空で活躍しました。しかし大量輸送時代に押され、老朽化とともに徐々に姿を消し、旅客路線に使われているのは2機だけとなっていました。中種町は近代交通の要所。昭和29年独力で町営空港を開設して、早々と近代交通システムの拠点として名乗りを上げました。そして今、種子島空港には鹿児島大阪を結ぶ6往復の YS11 型機が就航しています。時代の要請に応えて、平成8年に完成予定のジェット空港の着工を間近に控えているほか、鹿児島発のジェットホイールを浜津脇港に。